今回紹介するのは豊田ルナさん。2002年生まれの22歳。E カップです。キュートで魅力的な顔を持ちながら、存在感抜群のお尻とくびれを持つグラビアアイドル。そんな彼女は5歳の時、親子向け雑誌に母親と共に掲載されたのを機に、事務所のオーディションを受け、子役として芸能活動を開始。その後令和改元後初開催となるミスマガジン2019の候補者ベスト16に選出されたことを契機に、芸名を豊田ルナと改名。応募者3023名の中からミスマガジンのグランプリに選出。週刊ヤングマガジンでグラビア写真が掲載。背面からのショットが素晴らしかったですね。2021年3月に高校を卒業し、春から大学生になったが、2022年には仕事に専念するため、大学を中退。男性に見られる仕事に専念するために大学を中退するなんて、なんとも感慨深いですね。このボディをいつか目の前で見てみたいものです。今後も楽しみな逸材ですね。